てめえ、何してる？お前はこっちに来るな！来るなっつってんだろ！台風により事故が発生したアンダーパスの現場。いつもは俺に執拗に嫌がらせをしてくる組合長は、助けに来た俺に逃げるように叫んだ。目の前で人が困っているのに、逃げるなんてできるわけないじゃないか。俺は胸まである水から組合長を助け上げた。お前、何してるんだ！彼は俺の正体を知らないのだ。俺が前職、何をしていたかということを。そして、そのことがきっかけで俺たちの関係が変わっていくことを、俺もまた知らなかった。俺は桜井良樹。もともと都内で公務員として働いていたものの、とある理由から公務員を辞めて祖父が住む田舎に戻ってきた。今は祖父がやっているブドウ農園の手伝いをすることで生計を立てている。最近は高級志向の人が増えたからなのか、シャインマスカットがよく売れているけれど、昔ながらの巨峰やピオーネ、カイジなんかも人気がある。丹精込めた美味しいブドウをお客様が食べたとき、美味しいと笑顔になってくれる瞬間が一番好きだった。いつかはワインの品種も作って、自分の作ったブドウで美味しいワインを作ることが密かな夢であった。そんな俺には一つ悩みがある。桜井孫、今日もお前か。組合長、おはようございます。おはよう。今日のそっちの収穫はどうだ？いつも通りですよ。それは地元の組合長がちょくちょく俺に嫌がらせをしてくることだ。農家組合の組合長は同じブドウ農家である永田英介。彼は断るごとに俺に絡みに来ては、どれどれ？いや、どうやら今日もうちのブドウの方が大きくてうまそうだな。とか、うちのブドウの方が色が綺麗だな。お前もそう思うだろ？なんて、俺が作ったブドウと比べてはディスってくる。同じだと思いますけど。いや、俺の作った方がうまそうだね。こっちの方が早く売れるわい。売れてくれるならどっちでもいいですよ。できれば会いたくないけれど、毎朝直売所におろしに行くとどうしても出くわしてしまう。そこでブドウを並べている際に、いつの間にか狙ったように隣に来ては、自分のブドウの方がよく見える場所に置いたり、俺のブドウをわざと隅に追いやってきたり。桜井孫、そこは俺のスペースだ。みんなのスペースでしょ？というか、いつでもいますね。俺のこと見張ってるんですか？ストーカーですか？なんだ？ストーカー？もう難しい横文字使うなよ。まったく腹立つ。いや、もうほぼ日本語みたいなもんでしょうよ。一つ一つのことはちょっとしたものだが、積もり積もればイライラしてくるもの。俺も大人げなくちょくちょく言い返してしまうけれど、その倍くらいにちょっかいを出してくるため、さすがに疲れてしまった。なあ、じいちゃん。なんだ？組合長のことなんだけど。組合長？あいつがどうした？それが、最近嫌がらせみたいなことされててさ。何？俺にネチネチ絡むのに飽き足らずに、良識にまでちょっかいかけてんのか？一つ一つは小さなことなんだけど。くっそ。待ってろ。俺がどうにかしてくるから。おじいちゃん、待って、喧嘩はやめて。うるさい。孫にまでせこいまでされて黙ってられるか。ちょっと言ってくれ。じいちゃん。耐えきれずに祖父に相談したところ、祖父は怒って組合長のもとへ。そして喧嘩を始めてしまってどうにもならない事態に。相談した時は悩んでいて忘れていたものの、そういえば祖父と組合長は昔から犬猿の仲だった。もともと二人は顔を合わせれば喧嘩していたけれど、俺が相談して以降、それがひどくなってしまっている。周囲の人もそんな光景に慣れてしまっており、あの二人またやってんのか？飽きないね。間に挟まれてるよしきちゃんがかわいそうだね。ありゃ大変だ。見てみろよ、よしきの顔。心底呆れてる。そんな喧嘩してる暇あったら、美味しいぶどう作れよ。そんなヤジを飛ばしながら全く気にしていない。てめえ、またうちの孫にネチネチやりやがったな。ふざけんな。知らねえよ。言いがかりはよせよ。みっともない。みっともないのはてめえだ。年がいもなくやることがせこいんだよ。あんのクソガキめ、じじいに何吹き込みやがった？人の孫をクソガキ呼ばわりすんな、クソじじいが。クソじじいはてめえだろ。その喧嘩は小学生のような低レベルのもの。いや、確かにヒートアップさせたのは俺が相談したことがきっかけだ。とはいえ、
年寄り二人のそんな喧嘩を見るのは正直いい気はしない。そもそも組合長は俺が祖父の孫だからって敵視しすぎなんだよな。正直、こんな関係は勘弁してもらいたかった。あ、よっちゃん。あ、あやみちゃん、おはよう。もうこんにちはの時間だよ。あ、そっか。組合長には、実は俺より3つ年下の孫がいる。名前をあやみと言い、彼女も組合長の農園を手伝っていた。あやみちゃんは組合長とは違い、社交的で華やかで、俺や祖父にも笑顔で話しかけてくれている。俺のことをよっちゃんなんてあだ名で呼ぶのはあやみちゃんだけだ。あやみちゃんとはこっちに戻ってきてからちゃんと話すようになった。お互い幼い頃から顔は知っていたものの、小学生の頃のイメージが強かったためだろうか。こっちに戻ってきてすっかり大人の女性に成長したあやみちゃんを見て驚いたくらいだ。そんな彼女は農家の手伝いの傍ら子供たちに英語を教える小さな塾をやっている。あやみちゃんは今から塾？よっちゃんは？じいちゃんたちの喧嘩から逃げてきたところ。うわ、もしかしてまたうちのおじいちゃんが何かひどいこと言った？いや、どっちかって言ったら発端は俺の方。でも気にしないで。なんかごめんね。もう帰るとこ？途中まで一緒に行こう。彼女は昔から外国で働きたいという夢があったのだそうだ。しかし、大学まで行ったものの夢は叶わず、地元に戻ってきたのだという。チビたち、みんな英語喋れるようになってきた？簡単な会話なら結構話せるようになってきたよ。すごいな。小さな子供たちの吸収力ってほんとすごいから、私の方がびっくりするくらいだよ。そっか。みんなすぐにペラペラになっちゃうんだろうな。俺は英語はからっきしだから尊敬するよ。よっちゃんだって今からでも勉強すれば話せるようになるよ。いや、さすがにそれは無理だ。あれ、あやみちゃんは今でも外国行きたいって思うことはあるの？そりゃあるけど、でも私は今の生活もすごく楽しくて大好きだから、外国はまたいつかでいいかな。チャンスがあれば行きたいと思うよ。そっか。俺にとって、あやみちゃんのその笑顔はすごく眩しいものだ。俺とあやみちゃんは境遇が似ているからか、距離が縮まるのに時間はかからなかったと思う。自分で言うのもあれだけど、いわゆるいい雰囲気というやつ。子供の頃は意識したことなんてなかったけれど、あやみちゃんを知れば知るほど惹かれていく自分がいることに気がついた。あやみちゃん、よっちゃん、お待たせ。今日は何買うんだ？今日はね、おじいちゃんの誕生日祝い。ああ、組合長ってもうすぐ誕生日なの？そう、来週なの。知らなかった。毎年パーティーしてるんだよ。よっちゃんも来る？いや、やめておきます。そんな風に買い物に行ったり、あやみちゃんの塾が終わるのを待って一緒に食事に行ったり。あやみちゃんと一緒にいると仕事の疲れも吹き飛ぶし、その笑顔を見れば明日も頑張ろうと思える。この関係をこのまま続けたいと思う自分と、一歩踏み出したいと思う自分が毎日葛藤していた。よっちゃん、今度は神社でやるお祭り行こうよ。お、いいね。でも、もしかしたらじいちゃん出店やるって言ってたから、俺手伝いに借り出されるかも。そうなの？つまんないじゃん。つまんないって言われてもな。私、よっちゃんと一緒に行きたかったのに、浴衣も着る予定だったんだよ。マジかよ。それは見たかったし、俺も一緒に行きたいな。よし、じいちゃんに手伝えって言われても逃げることにしようか。後でおじいちゃんに怒られるよ。それは甘んじて受け入れるよ。食事終わりに胸を高鳴らせつつ、そんな約束をした矢先のことだった。帰り道、一緒に歩いていると。おい、あやみ、お前何してんだ？と、聞き覚えのある声に振り向く。するとそこには組合長の姿があった。おじいちゃん？なんでここに？お前が最近こそこそ出かけてるのなんて分かりきってんだよ。でもまさか、こいつと会ってたなんて。組合長はあやみちゃんと一緒にいるのが俺だと知るや否や、憎悪の視線を向けてくる。それに、背筋がぞくりとしながらも。組合長、と口を開こうとすると、今度は逆側から、おい、よしき！祖父までやってきて、二人は、俺とあやみちゃんを間にして睨み合う。おい、じいじ！お前んとこのろくでもない孫が、うちの可愛いあやみに手出してやがんのは、どういうことだ？おい、あやみ、帰るぞ！ちょっと、おじいちゃん！
組合長は最後まで俺と祖父を睨みながら、あやみちゃんを無理やり引っ張るようにして帰っていった。俺は突然のことに何もできずに立ちすくみ、祖父は、よりによって、あいつの孫と、と、俺を見ながらため息をつく。自宅に戻ってからも、祖父にこんこんと説教のようにあやみちゃんとの仲を反対された。祖父が寝たのを確認して、あやみちゃんに連絡を取ると、どうやら組合長も俺との仲を猛反対したらしい。どうしよう、私、外出禁止って言われちゃった。俺に可愛い孫を取られてたまるかと思った組合長の妙策に、いつの時代だよ、と思ってしまう。組合長っていつも何時くらいに寝る？だいたい22時には寝てるかな。じゃあ、明日にでも23時頃に会えない？俺がそっち行くから。わかった。やってみる。俺たちは祖父たちの目を気にしつつも、家を抜け出しては、ひっそりと会いに行っていた。いつの時代も逆境でこそ恋は盛り上がるもの。俺たちはそのまま付き合い始めることになったのだった。そんなある日、台風が発生した。普段大きな台風など来ることがない地域。だいたいやってきた時には温帯低気圧に変わっているため、この辺の人たちはそこまで台風の備えなどしたことがない。だからといってそのまま畑を放置するわけにはいかない。俺たちはみんなで畑を守るために台風対策をする。木が折れないように添え木をしたり、ハウスのビニールが破損しないように取り除いたり。急いで作業を進めたものの、畑の対策が終わった頃にはすでに風が強く吹き始め、雲が低く黒くなってきていた。どうにか間に合ってほっとしつつも、祖父に、いい、じいちゃん。どんなに畑が気になっても絶対に外に行かないで。畑に行ったらダメ。まして川になんて絶対行こうとしないで。いや、そうは言ってもな。心配だから、ダメ。絶対にダメ。そう言って災害に巻き込まれる人が絶対にいるんだ。だから、お願いだから家でじっとしてて。目を離したらすぐに畑を見に行ってしまいそうな祖父をどうにか言いくるめ、窓の外を眺める。すでに窓は強風でガタガタ揺れていて、俺は嫌な予感が止まらなかった。川が決壊？時間が経過するごとに雨足は強くなり、ゴーゴーと風が吹くようになっていた。そんな中、川が決壊したと連絡が入る。じいちゃんばあちゃん、避難所行こう。なんでだ？家にいればいいんじゃないのか？いや、川が決壊したなら話は別だ。ここは周りより地形が低い。今すぐ逃げるよ。俺は祖父母を連れて避難所に向かった。そこであやみちゃんと出会った。あやみちゃん、どうした？よっちゃん、どうしよう。おじいちゃんがさっきからどこにもいないの。もしかしたら畑を見に行ったかもしれない。どうしよう、よっちゃん。そんな。この豪雨と強風の中、畑を見に行ったらどうなることか考えたくもない。あやみちゃんはここにいて、俺が見てくるから。ダメだよ、よっちゃん。よっちゃんに何かあったら、私。でも、組合長のことが心配だろ。俺は大丈夫だから。でも、俺を心配して引き止めてくれるあやみちゃんの手をどうにか離そうとしていると。よしき、俺が行ってくる。と、祖父が名乗りを上げた。じいちゃん、何言ってんだよ。あいつがいなくなったら張り合いがないんだ。だからってダメだって。今は危ないから。危ないのはお前も同じだろ。それはそうだけど。でも、じいちゃんなら俺のことをよくわかってるだろ。危険なことはしないって約束する。あやみちゃんも大丈夫だから安心して待ってて。よっちゃん。よしき。俺は必ず無事に帰ってくることを約束して避難所を飛び出した。俺は雨の中をひたすら走り、長田家のぶどう畑までやってきた。その近くには用水路があり、そこの水量が普段の何倍にもなっていた。ここにいなければいいと思いつつ確認するけれど、とりあえず人影は見えない。それにほっとしつつも、じゃあ組合長はどこに？そう考えて、ふと思いついたのは、長田家からこの畑に来るまでの道のりだ。道中に線路をくぐるアンダーパスがあったことを思い出して、まさかそこにいるのではないかと考えた。慌てて走ってそこまで行くと、軽自動車が数台立ち往生していた。マジかよ。一番深いところの車はもうすでにドアが開かなくなっているようで、中に人が取り残されている。その人を助けようと奮闘している人物を見て、俺はようやく安心した。組合長！あ？それは組合長の姿。俺を見つけて心底嫌な顔をしたかと思うと、てめえ、何してる？お前はこっちに来るな！今すぐ逃げろ！と俺に怒鳴る。俺はそれを無視して組合長の元へ向かい、
彼が救助しようとしている K のワンボックスへ近づいた。来るなっつってんだろ！いいから黙って！組合長を黙らせて中を覗くと、女性と子供が乗っているようだった。水の深さはかなりあり、女性の力ではドアは開きそうもない。エンジンももう浸水しているのか、パワーウィンドウも開かなかった。水位は少しずつ上がってきている。水没してしまえば、水圧の関係があるからドアは開くだろう。しかし、それを待っていては二人は助からない。だけど、できることはある。時間との勝負だった。何か使えるものは？その時、組合長が乗ってきたらしい軽トラの荷台に農具が積んであるのを見つけた。俺は走って向かい、シャベルを持ち出して、組合長、これ借りますねと言って、親子が乗っている車の後部座席横の窓ガラスを割った。車内に水が入り込み、親子は悲鳴を上げる。お前、何してるんだ！車の中に水が入るだろう！外側の水位と内側の水位が近くなれば、水圧でドアは開きやすくなります。女性の力では難しくても、俺なら多分どうにか。説明しつつ、運転席のドアを力いっぱい引く。すると、どうにかドアが開き、母親と小さな子供を車内から脱出させることに成功。俺は子供を抱き上げ、すぐに避難しましょうと声をかける。しかし、俺が先頭で歩き始めた途端、組合長が水に足を取られてしまったらしく転倒。組合長！子供を抱えつつ、俺は組合長のもとへ駆け寄り、担ぎ上げるように支える。どうにか浸水していない場所までたどり着くことができた。ありがとうございます。ありがとうございます。無事でよかった。組合長も大丈夫ですか？ああ、でも、お前。組合長が何か言いかけたとき、遠くからライトの光に照らされた。どうやらレスキュー隊が到着したようだ。大丈夫ですか？はい、大丈夫です。全員意識もありますし、歩けます。大きな怪我もありません。アンダーパスにはもう誰もいない。みんな脱出したから大丈夫だ。この人が助けてくれたんです。組合長に続くように、女性が俺に何度もお礼を告げる。すると、その声に俺を見たレスキュー隊員は驚いた表情を見せた。あれ、もしかして桜井さんですか？ああ、もしかして鈴木か？久しぶりだな。その隊員は俺の公務員時代の後輩だった。俺は数年前まで特別高度救助隊に所属する消防隊員だった。大きな災害の際に人命救助に当たる部隊で、災害があると様々な地域に派遣される。そのための体づくりや厳しい訓練は毎日欠かさず行っていた。しかし、訓練中の事故で大怪我を負ってしまい、仕事を続けていくことができずにやむなく退職。祖父の農業を手伝うことにしたのだった。農家の仕事は体力が必要なものが多く、俺にとってはうってつけだった。祖父母も年々年老いてきており、心配だったということもある。両親はサラリーマンをしており、農家を継ぐつもりがないことも俺が戻ってくる理由の一つだった。お久しぶりです。ご無事で何よりです。ありがとう。でも、まずはこちらの方々の避難を優先させてくれ。もちろんです。女性と子供、それから組合長それぞれにレスキュー隊員が付き添い、避難所まで向かう。その道中、鈴木が、桜井先輩は覚えていないかもしれませんが、と話し始めた。俺、新人の頃、あまりにも訓練が大変すぎて逃げ出そうと思ったことがあったんです。だけど、たまたま訓練で一緒になった桜井先輩に励ましてもらったから、今があります。俺が励ました？そんなことあったっけ？はい。訓練したことは自分を裏切らない。先輩はそうおっしゃってくれました。俺はその後、災害現場に出勤した時に、以前とは体の動きが違うことに驚きました。重たいものも平気で持てるようになりました。それまで息切れしてたことでも、体力がついたのか長い時間動けるようになりました。訓練すればするほど自分の糧になると気がつきました。成長に欠かせないものだったんです。それがあったから、さらに多くの人の命を救うこともできました。鈴木は俺に頭を下げる。あの時先輩に励ましていただいて本当に嬉しかったです。先輩のおかげで今こうして頑張れています。ずっとお礼を言いたかった。今を逃したらまたずっと言えなくなってしまいそうな気がします。なので言わせてください。あの時は本当にありがとうございました。そんな鈴木の姿と言葉に俺は胸が熱くなる。
俺はもう現場に出ることはできない。だけど、いつまでも応援してるよ。それに、訓練が裏切らないってことは、今でもそう思ってるからな。そう言っているうちに避難所にたどり着く。俺たちを無事に送り届けてくれた隊員たちは、みんなで俺に敬礼してくれたのだった。台風の被害が落ち着いた頃。おい、桜井孫。組合長、どうしました？お前、あやみのこと聞いてないのか？あやみちゃんのこと？何がですか？あいつ、今、海外に行くための準備してるぞ。あやみちゃんがどうやら海外に行きたがっていると、組合長から話を聞いた。彼女は海外で仕事をすることが夢。それは何度も聞いていた。今でも諦めていないこと。いつかは行きたいと言っていること。そして、そのために大学に行って通訳になるための勉強を重ねていたことも知っている。チャンスがあれば行きたいと思っていることも知っていた。だからといって、こんな急にと慌てる。聞いてませんよ。じゃあ本人に聞いてみればいい。ほら、と指さされた先には、あやみちゃんの姿が。俺は組合長をちらりと見つめて、あやみちゃんの元へ向かった。あやみちゃん、よっちゃん、おはよう。おはよう。なんか、おじいちゃんと最近仲良くなってきた？いや、なんか、台風以来、俺に妙に優しくて、怖いくらいだよ。多分、よっちゃんに助けてもらって何か変わったんだろうね。そうなのかな。実は、あれ以来、組合長は、俺に対して嫌がらせしなくなっていた。それどころか、祖父と喧嘩することもなくなり、祖父は張り合いがないと叫んでいるほどだ。と、そんなことを話しに来たんじゃない。そう思って、海外の話をあやみちゃんに尋ねようとするものの、なかなか勇気が出なくて聞くことができない。あやみちゃんは、そんな俺の葛藤など知らずに、おじいちゃんと仲良くなってくれて嬉しいよ、と微笑んでいる。どうしたものかと悩んでいると、組合長に呼び出されてそちらに向かう。この根性なしが！開口一番にそう叫ばれて、俺はびくりと肩を跳ねさせた。あの時の男気はどこ行ったんだ？そんな奴に孫娘は任せられんわい。言いたいことがあればはっきり言ってこい。うじうじしてないで、お前も男ならはっきりきっぱりしてこい。と背中をバシッと思い切り叩かれる。背筋が伸びると同時に、それは組合長が認めてくれたということかと気がつき、俺はそわそわしながらも再びあやみちゃんのもとへ。あやみちゃん？どうしたの？あやみちゃん、海外に行くって本当？来月に行こうと思ってるんだ。そううなずいたあやみちゃんを見て、俺はショックを受けて言葉を失った。それは、どれくらいの期間？と震える声で聞くと、あやみちゃんはきょとんとしながらも、1週間だよと嬉しそうに告げる。久しぶりの海外だから緊張しちゃって。でも楽しみだから早めに準備しちゃってるの。もちろん、よっちゃんにもお土産買ってくるから楽しみにしててね。ありがとう。そばで俺の様子を見ていた組合長にギロッと視線を送ると。なんだ、あやみが海外に行くって言っただけだろ？勘違いしたのはお前だ。と、しれっとした表情でその場を立ち去っていく。それにイラッとしつつも、ただの旅行で一安心した。でも、前に聞いたとき、いずれは海外で仕事したいって言ってただろ？それは変わってないよ。でも、私は今の生活が好きだって言ったでしょ？だから、ここを離れるつもりは今のところないかな。それに、今はリモートワークもあるし、やりたいことはどこでもできる時代だからね。何より、農業楽しいし、よっちゃんもいるしね。あやみちゃん。日本にいながら、日本の農業の魅力を世界に発信するっていうのも夢があると思わない？にっと笑うあやみちゃんに、俺は一歩前に出る。じゃあ、ずっと一緒にいられるんだな。ずっと一緒？俺、あやみちゃんが海外に行くって聞いて、いても立ってもいられなくて。だから、ただの旅行だって聞いて、今すごくほっとしてる。よっちゃん。俺、あやみちゃんとずっと一緒にいたい。ずっと一緒に農業をやっていきたい。だから、俺と結婚してください。そのプロポーズはほとんど勢いだった。ムードも何もない作業着で泥だらけの状態。だけど、あやみちゃんは驚きつつも嬉しそうに笑ってくれた。ありがとう。私もよっちゃんとずっと一緒にいたいです。よろしくお願いします。
そう、OK してくれたのだった。それから1年後、俺とあやみちゃんの結婚式の日になった。田舎だし、みんな農業で忙しいし、そもそもみんなもともと家族みたいなものだし、と親族だけの小規模なものをあげることに。祖父たちは相変わらず睨み合っているものの、お互いの妻に、こんなめでたい日に何考えてるのと辛辣な一言を浴びせられて黙り込んだ。俺は祖母に、ねえばあちゃん、なんであの二人ってあんな仲悪いのと聞いてみると、小学生の時に二人ともゆきちゃんっていう子のことを好きになって取り合いしたのよ。結局そのゆきちゃんはどちらにもなびかずに別の男性を選んで都会に行っちゃったけどね。小学生の時からライバルなのよ。ほんと、この年になってもまだ引きずってるんだから呆れちゃうわよね。そう笑う祖母に俺も笑った。三つ子の魂100までなんて言うでしょ。多分あの二人は一生あのままよ。でもここまでこじらせてると逆に仲良しに見えてくるけど、二人には内緒よ。なんていう祖母の隣で、あやみちゃんの祖母が顔を出す。もしかしたらこの喧嘩が友情を確かめる儀式なんじゃない？見てる方はもう見飽きたから勝手にやってくれって感じだけど、本当よね。あの二人は放っておいて、私たちはデザート楽しみましょう。そうね。いがみ合う夫同士とは違い、妻同士は昔から仲がいい。よしき、あやみちゃん。おじいちゃん同士の仲がこんなんだからって、あなたたちが遠慮する必要はないからね。気にせず、二人は幸せになりなさい。と言われ、俺たちは顔を見合わせて笑い合うのだった。式も披露宴も和やかに進み、お互いの親族が談笑して雰囲気もいい。そんな中で、組合長が俺に声をかけてきた。おい、桜井孫。まだそのあだ名で呼ぶんですか？じゃあ、よしき。はい。突然名前で呼ばれると、それはそれで驚くもの。自分で言っておきながら、びっくりした俺は思わず笑ってしまうけれど、組合長は全く気づいていない。それどころか、何か言いにくそうにもごもごとしている。どうかしました？あの日のことだが。あの日？台風の日だ。あの時、お前なら孫娘を託せると確信した。よしき、あやみのこと泣かせたら許さねえからな。はい。あやみのこと絶対幸せにしろよ。あやみが少しでもお前の不満を漏らしてみろ。俺が怒鳴り込みに行くからな。真顔で凄んでくる組合長に俺は背筋を伸ばす。はい。必ず幸せにします。そう誓うのだった。披露宴終盤。あやみちゃんからの手紙の時間。俺はあやみちゃんのそばに寄り添いマイクを持つ。あやみちゃんは嬉しそうに俺を一度見上げた後、手紙に視線を落とした。私はこの自然豊かな町が大好きです。よっちゃんと一緒にこの町の農業を盛り立てていきたい。おじいちゃんたちがそうだったように、今度は私たちが後を継いで頑張っていきたいです。おじいちゃんたちはいつも喧嘩ばかりでどうしようもなくて、最初は私たちのことも猛反対されてどうしようかと思っていたけど、今こうして認めてくれてありがとう。本当に嬉しいです。二人は確かにどうしようもないけど、でも本当は優しくて強くてとても素敵なおじいちゃんたちだって私たちはよくわかってるよ。孫の私たちを愛してくれていることちゃんとわかってます。二人とも大好きだよ。これからもよろしくね。その後もお互いの両親や祖母たちへの感謝が続く。そして最後に、よっちゃん、まだまだ未熟な私だけど、これからもよろしくね。その言葉で締めくくられた手紙。読み終わると大きな拍手が鳴り響く。あやみちゃんの肩を引き寄せて笑い合っていると、テーブルから、お前、ひどい顔してんな。お前の方がひどいじゃねえか。なんて声が聞こえて、そちらを振り向く。すると、お互いの祖父がお互いの顔を見てからかい合っている。その目には涙が光り。怒ってるのか、笑ってるのか、泣いているのか、もはやわからない状態。そんな二人を見て、周りは笑っている。俺も、あやみちゃんも、つわれるように笑い、感動の中で披露宴が終わる。あやみちゃん、俺の方こそ、これからよろしくな。絶対幸せにするから。
ありがとう。俺たちの幸せはまだ始まったばかり。これからもこの光景を守っていこう。みんなの笑顔を見て、そう思うのだった。いかがでしたか？チャンネル登録をしていただくことで、今後の動画の制作の励みになります。また次の動画でお会いしましょう。